当時で20リッターのジョリカンって言われる水のジョリカンっていうカンって言われるかガソリンが入ってるやつを両手で持つこともあるだから20キロ20キロ20キロで僕の知り合いのイギリスの隊員は湾岸戦争の時に80キロ背負って20キロ20キロ120キロ何がしてるの？それを砂漠で歩いてた砂漠で本当に気持ちが折れると歩けないで今回の舞台で興奮のシーンがあるんですけども最初は元気でいいんですで肩がめっちゃ痛なるんですよどうしてもだから僕の癖で肩にちょりとこう入れて前かがみで歩いてますで結構戦闘中はこう 見なきゃいけないんですよ周りを見ながら歩かなきゃいけないんですけどだんだんその元気がなくなってだんだん下向きになってくるんですよでもう歩くのがしんどくなるんです要するにだいたい兵隊さんは3日間くらい寝てない状態とか風呂も入ってないし足の裏がめくり始めるんですよゆで卵のペロッみたいな感じになるだから配給経由でも止まってられないんです痛いからずっと動いてるんですよだからだんだん最初はこういう元気なんですけどだんだん気分がこうなってくるんですよでもう呼吸がもう5、6時間続けるんですずーっとで10分休憩やったら10分休憩でもこうなってくるんですよちょっと揺れたりするんですよ時間の経過の話です最初は元気いいんですよでだんだんこうなってきてこうなってで歩き始めますよ。そのあとこう顎が上がってきたりするんですよ。で自分で歩くのポキッと折れないようにするために自分で呼吸を決めたりするんですよ。フーフーヒーとかフーフーヒーハーみたいな。で靴ひもがほどけてるの分かってんやけども直すと3メーター5メーター。が辛いんですよ離れていくのがだから分かってるんだけど歩き続ける癖も出ます分かります分かってるんですよでだんだんほどけていって緩くなってきて足がずれ始めて余計痛いんですよっていうジレンマとかあるんですよんであっくそと思って5メーター8メーター離れていくでしょそれを取り戻すのがめっちゃしんどいさそうだなでやって次はもうガーって歩くときにでこう列から離れてるのをこう追いついていくんですそれも2時間ぐらいかけるんですそれがめっちゃ早いんですよ要するに行軍って思ったよりもピクニック的に行ってる感じするでしょイメージ的に行軍ってでもめっちゃ早いんですよ徒競走みたいなもんですそれほど速かったです僕行ってそれびっくりしました歩く速さこんな速いんだで行軍っていうのは火が出て始まって火が落ちるまで24時間歩くこともあるんですけどもおおよそ火が出て沈むまでに露営地を決めとかなきゃいけないんですよ夜になると状況は分からないでしょだから火が照っているうちに状況でも鉄砲水が来ないのかとか谷でないのかとか何かの通り道でないのかとかいうのを調べてから露営するので、デイライトの時にこう動して夜は寝ますまあ大体12時間休憩1時間ぐらい日歩いて表現的には最初は元気だけど最終的にはめっちゃしんどいでもあんま話さない